橋到着。うわ、また全然ちょっと違うわ、この中の島だと。水も綺麗ですね。ここ綺麗ですね。いやここ釣りしてーなー釣りしてみたいね。ここが中類島っていう島なんですけども、はい、ここの島自体には天然マリモっていうのはいないんです。いない。ちょっと見にくいんですけど、あ、ここなんか森の中に白い何かが見えませんか。浮いているやつですか。はい、あ、まあ、森の中のなんか小屋みたいなのが森の中にある、はい、あっこが中類湾っていう湾があるんですけども、はい、あっこに今マリモが全部います。へえ、はい、あっこにしか丸いマリモはいません。自然の中にいるマリモっていうのは今アカンコでも見ることができないんです。なるほど、はい、天然マリモすごい保護されているので。そんな天然マリモを調べるために作られたのが中類島のマリモ展示観察センターなんです。おお、これがマリモですか。はい、これがアカンコの天然マリモと。天然マリモ、はい、これ大きい。これ岩についてるわけじゃないですよね。そうですね、これはもう完全にここに転がってます。中も全部モサモサが奥まで中心まで続いてる。そうなんですよ。私ちょっとクイズが好きなんですけども、はい、クイズさせてもらってもいいですか。もちろんです。 ありがとうございます。マリモクイズ。マリモってどんな生き物なんだろう。あかんこのこのマリモ一つ、マリモ一つちょっとここにちょっと書いてほしいんですけども、はい、書いてもらってもいいですか。はい、あ、マリモ一つ、ワンマリモを書けろ。はい、そうです、ワンマリモ。あ、こんな大きいの初めて見た。あ、すなんかちょっとテカらせてる。テカらテカリがある。こう見えてる。そうです。間違いでございます。違うんでございます。これが間違いも何もなってそのまま書いただけですよ。違うんです、これがマリモ一つじゃない。お、見てもらった方が早いなと思う。なるほど。マリモの表面をよくちょっと見てください。何、ふさふさふさと毛羽立ってるの分かります。そうですね、毛玉がたくさんありますね。そうです、一本一本毛羽立ってるこの一つ一つが実はマリモ一つなんですよ。そうなんです。ちっちゃいんですね、マリモっていうの。マリモっていうのは1センチ2センチの糸状なのがマリモなんです。これが何百何千と集まった形がこのマリモの丸いやつなんです。群衆なんだ。チームなんだ。そうなんです、チームなんです。マリモたちって呼ぶのが。そうです。なのでこれを僕らはマリモの集合型って呼んでおります。知らなかった。じゃあ1個これ見たらもう マリモズってことですよね。マリモズっていうことです。言えばそうです。これなのになんでこうやって球体になろうとするんですか。これはですね、先ほど言った中類湾っていうところにしかいないですよというふうに説明させてもらったんですけども。言ってた、丸いやつはって言ってた。そうなんですよ、はい、あっこには何があるかというと特殊な風、風が吹くんですよ、バーッと。その風が何を起こすかというと波です。その波が特殊な波を起こすんです。で特殊な波がマリモをその場でコロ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 転がすことができます。洗濯機みたいになってるんですね。そうです。で下が砂浜で、2メーター以内の深さでいろんな条件が揃ってやっとマリモがその場でコロコロ転がっていけるっていう場所があっこにしか、世界でもあっこにしかもうないんです。なるほど、すごいですね。すっごい確率が重なった場所なんだ。そうなんです。